案内役浅香です。今回は北大東島に航空自衛隊レーダー施設配備計画について詳しく見ていきます。防衛省では調査を実施しました。では詳しく見ていきます。自衛隊基地を誘致している市町村では進む展開が全く違いますね。沖縄県の西東端にあたり、太平洋上に浮かぶ大東諸島の北大東村村議会、宮城村長、定数5では、2021年12月9日に、同等に自衛隊の誘致を求める意見書を、議長を除く議員4名の賛成によって、全会一致で可決して、防衛省に郵送していた。この意見書では、近年、強引な海洋進出を進めている中国海軍の空母、遼寧を中心とする艦隊が、いわゆる中国の防衛線である、第一列島線沖縄本島を越えて、太平洋での活動を活発化させ、北大東島周辺海域に出没しており、そのことに、島民が不安と恐怖を感じていると指摘し、北大東島が、それら中国海軍艦艇を監視するために、安全保障の地理的観点からも適した位置にあることを進言している。また、北大東島への自衛隊の部隊配備によって、台風などの災害時の救助対応や、急患の緊急搬送などの体制が強化されることを要望し、政府が作成する次期中期、防衛力整備計画に、北大東島への自衛隊部隊の駐屯を求めている。防衛省では、北大東村からの自衛隊誘致の要望を記した意見書を受理して、検討を重ね、航空自衛隊の移動式レーダーの配備先として適切かどうか判断するための現地調査を実施する方針を、沖縄防衛局の担当者が、2022年3月15日に、北大東村役場を訪問して伝えた。沖縄防衛局では、4月以降に、島の自然環境や動植物などに与える影響や、必要なインフラ整備の現状などを、約1年の期間をかけて調べるとしており、宮城村長は、調査後配備が決定次第、住民に、丁寧な説明を実施するとしている。防衛省が提案している、移動式警戒管制レーダーとは、シリンドリカルアクティブフェーズドアレイアンテナにより、従来の移動レーダーよりも、目標の捕捉、追尾能力、ECCM 性などが向上され、自動警戒管制組織との自動連接による運用など、組織戦闘能力と機動性に優れた移動式警戒監視システムで、航空警戒管制における動くレーダーとして、固定レーダーサイトが攻撃された場合の代替として運用できるほか、固定レーダーの電波が届かない副域を補うことも可能となる。車両移動中は、トラックの荷台に倒しておき、展開時は、アンテナを起立させているが、レーダーアンテナを回転させずに、全周囲の監視が可能なため、悪天候の影響を受けにくい構造で、固定レーダーが設置されていない太平洋上において、北大東島に配備することで、中国軍の活動を把握する上で、非常に有効な存在となると見られている。北大東島を含む大東諸島は、沖縄本島から、東に、約 340km の太平洋上にあり、2020年時点での面積 11.94km で、人口566人の北大東島、同じく 30.57km で、1226人の南大東島と、無人島の沖大東島、西南西尾島、南西尾島の5つの島からなっている。かつては全島が無人島で、明治になって、八丈島からの開拓団が入植して、有人島となったため、行政区分上の北大東村も南大東村も、沖縄県島尻郡に属してはいるものの琉球王国との関係はなく、そのせいか、
沖縄県民の大東諸島への関心は低い。沖縄県の中でも本島から孤立した島嶼群で、周囲の陸地から遮断されていることから、島独特の固有の生物が多く生育、生息しているが、ハブは生息していないとされている。北大東島と南大東島の全域は、国指定の大東諸島鳥獣保護区、希少鳥獣生息地とされ、面積4251ヘクタール、うち特別保護地区は234ヘクタール。その理由は、両島が、大東オオコウモリや大東ノスリなどの固有種、固有亜種の生息地であるほかに、コアホウドリやセイタカシギなどの繁殖地となっているためで、ザトウクジラなどが、大東諸島を越冬地として利用していることにも配慮されている。なお、無人島の沖大東島は、かつては、良質の林が取れる林港があり、島全体で採掘されていたことや、太平洋戦争後に、アメリカ軍の爆撃訓練場となったため、沿岸部を除いて、島の多くの生物が絶滅したとみられている。大東諸島における、医療体制は、南大東島と北大東島の両島に、それぞれ、県立病院附属診療所と村立歯科診療所があるが、診療所では、治療ができない患者が発生した場合は、沖縄の那覇空港と両島を結ぶ琉球エアーコミューター、RAC に確保されている、村長席を利用して急患輸送される。北大東空港、南大東空港ともに、1500M級の滑走路があり、RAC のフライトは、南大東島空港には、1日1便、曜日により2便、北大東島空港への直行便は、確実のフライトしかなく、南大東島空港便が、北大東島を経由することがあるものの、急患発生のタイミングが、フライトと合わない場合は、患者搬送ができず、ましてや、週に1便だけ那覇から、やってくる貨客船は、時間がかかるだけでなく、欠航が多く当てにできない。そのため、フライトがしばらくない時や、夜間などに緊急を要する場合には、沖縄県知事を通じて、陸上自衛隊第15旅団第15飛行隊、那覇飛行場駐屯に災害派遣要請が行われ、LR2 連絡偵察機か UH-60J、A ヘリコプターが派遣されて緊急搬送されることになるが、那覇からの往復に2時間以上かかり、悪天候の場合には、すぐに派遣されないため、島民、特に、RAC のフライトが少ない北大東島の住民は、一刻を争う急患の発生を常に懸念しているという。このように、北大東島にとって、自衛隊を誘致することは、島の人口が増え経済が潤うとの単純な利益だけでなく、自衛隊部隊が駐屯することで、万一の際の急患搬送が1時間程度で行うことができる大きなメリットがあるのだ。ところが、この北大東島の自衛隊誘致の動きに対して、沖縄本島の左翼系メディアである沖縄タイムスと琉球新報が誘致活動を批判する社説を載せているのだ。北大東島の宮城村長が、島では、以前から、自衛隊の誘致を話し合っていたと、語っているにもかかわらず、島の住民への説明を怠っていると決めつけ、さも、政府の陰謀によって、強引に話が進められたとして、両氏、共に、左翼政党や市民活動家が唱える、基地ができると、攻撃されるとのお題目を展開し、北大東島村民の不安を煽り、誘致の動きを潰そうとしているのである。先に述べたように、沖縄本島の内南中たちは、よそから移民してきた大東諸島の人々を、オール沖縄の一員とは見ていない、
傾向があり、大東諸島が抱える諸問題、特に医療体制の不備については、本来であれば沖縄県が整備しなければならない問題であるにもかかわらず放置され、改善の動きすらない。そのような状況下に置かれてきた大東島村議会が、中国への忖度が疑われる沖縄県知事を見限り、自衛隊誘致に島の未来を託すのは必然とされ、知事と同じ方向性が感じられる沖縄タイムスと琉球新報の社説を批判する声が上がっている。